はい、若手の選手も入ってすごい賑やかなチームだと思います。そこはキャプテンの佐藤選手だと思います。はい、そうですね、いろいろ話すんですけど、やっぱりお姉さんとしてチームを引っ張ってる感じがして、柴田さんもそうですけど、2人がチームを引っ張ってくれてる感じがあります。マイブームはなんか休みの日時間があったら温泉に行くこと。一人です。はい。なんか逆に一人の時間を楽しむというか、そこでリラックスできるのでめちゃくちゃいいです。あとサウナがめちゃくちゃいいです。はい。スカイ A さんに最後の試合何の試合がいいかなって質問されたの。はいはいはい。で、大阪ダービー、はい、常に激アツじゃないですか。激アツです。はい。でここ守口、はい、でおそらく最終戦までレギュラーシーズン1位をかけて、激アツバトルが繰り広げられるであろうから森口がいいんじゃないですか。しかも2日目って僕言ったんですね。はいはいはい。なんと今1位から3位まで今日で全部決まります。今日で全部決まりますね。向こうの木下アビールさんとトップ名古屋さんの試合も含めて、はい、こっちの試合も含めて、もうね、三つどもえみたいな感じで、はい、ちょっとドキドキですよね。はい。いやー、ちょっとどうなる。いやもうでもあんまり選手にはその結果にこだわらず、そのね、自分の力を出し切ってほしいなとは思いますけど。僕立場的にどっち勝ってほしいとかないんですけど、はいはいはい。すごいいい試合してほしいです。本当にね、もうなんかね、お客さんの目線でもやっぱこう 4-0 とかじゃなくて、ちょっと混戦してほしいなっていうちょっと気持ちはあります。ビクトリー行ってほしいですよね。行ってほしいですけどね。いやでも希望はでもビクトリー行ったらこう横井さん絶対カードで持ってるから今日絶対ニッペさん勝ち気満々じゃないですか。で二世さんそれ分かってるから絶対村上監督がまた何か仕掛けてるじゃないですか。村上監督本当にねすごいですよね。すごいですよね。マレッツが一番武器にしておられるレインボーダブルス。レインボーダブルス、はいはい。何通りもある。そう確か七色の。めっちゃいいこと言いますね。レインボーダブルス、確かに。これ、今日は何々ペアですか？でも勝負に行くんやったら王道横井ダブルサッチャンかな。ダブルサッチャン、昨日もいいプレーしてましたもんね。やっぱり、ダブルス先制点で中でグッてきましたもんね。やっぱ今日の試合も絶対ダブルスがキーだと思うんですよ。確かに。そう考えるとね、やっぱそこに力を入れるんじゃないかなと思って、私はダブルサッチャンだと思ってます。
実はですね、試合の話ばっかり聞いてるんですけども、はい、これ T リーグの告知コーナーなんです。あれそうなんですか、マレッツの告知じゃないんですか。はい、すいません、僕ちょっと忘れてたんで、1個だけ告知させてもらっていいですか。ちょっと内波さんにも来ていただいたことがある、イオンさんのイベントなんですけどね、次がイオンスタイル静岡さんで、4月18、19やるんです。で今ジェイドの選手、絶賛オファー中なんで、また楽しんでもらえたらなと思ってます。はい、イオンのイベントすごく、ね、わちゃわちゃして楽しい感じなんで、私も1回行かせてもらいましたけど、すごいみんな楽しんでもらえたんで、いろんな人にあれをきっかけに卓球してもらえたらな。内波さんと試合したりとかね。そう、松原さんも試合してた。記念すべき初勝利見ていただいた。はい、そうです。しっかり見させていただきました。ぜひ来てください。
ノジマTリーグ女子日本そうですね、ダブルス、大野選手はすごいいい状態だったんですけど、自分が本当に、ボンミスが多かったり、早い段階でのミスが多くて、いい流れを持っていけなかったことが本当に申し訳ない気持ちでいっぱいでした。はい、第1マッチ負けて、1点取られてしまったので、私が2点本当に落としてしまうとチームに後がなくなってしまうと思ったので、もう本当に数秒ですけど気持ちを切り替えて頑張りました。はい、レシーブに関しては割り切っていけというふうに背中を押してもらって、あとはもう自分を信じて振り切れって言ってもらいました。こんだけ試合を出させてもらったことも初めてくらいだったので、すごい18勝もしたんだなって今日思ってびっくりしました。いつも応援本当にありがとうございます。18勝挙げれたこともファンの皆さんのおかげです。プレーオフまだまだ2試合あるので頑張ります。応援よろしくお願いします。ありがとうございました。